アポミクシスによって種子生産をするブラックベリーアポミクシス、アパミクシスとは主に植物において通常有性生殖によって生じる繁殖体が受精を伴わない無性生殖によって生じる繁殖体に置き換わることである。本来花がつくところに球根やムカゴ、あるいは芽が形成されることは典型的なアポミクシスの例である。しかし、 サし木やキレモからの無償的な成長はアポミクシスとは言わない。受精を伴わないため、アポミクシスによって生じた繁殖体は親植物と遺伝的に同じクローンとなる。皮脂植物においては、アポミクシスは受精を伴わない種子生産のことを指し、より限定的な意味で用いられる。また、アポミクシスによって繁殖する植物のことはアポミクトという、 タンポポアポミクシスは、受精を伴わずに種子などの繁殖体を生産する、生殖過程の総称として用いられる用語である。具体的には、卵細胞からそのまま繁殖体を生じるタンため、生殖や、除細胞や繁殖細胞から、繁殖体を生じる無敗生殖、体細胞から発生する無胞子生殖、不定敗形成などがアポミクシスに含まれる。このように、アポミクシスは、 様々なメカニズムによって生じており、異なるメカニズムによる種子生産を単純に分類することはできない。したがって、アポミクシスという用語は学者によって微妙に異なったニュアンスで用いられる。また、減数分裂が正しく行われなかった卵細胞は受精することができないという誤った情報に基づいた古い文献の中には、動物学用語であるタンたタめ生殖を アポミクシスと符号させようとして、アポミクシスを異なった解釈で捉えているものもある。アポミクシスによって繁殖している、皮脂植物の例としては、サンザザシ、ザイフリボク、ナ,ナナカマド、キイチゴ、ブラックベリー、タンポポなどが挙げられる。また、シだ植物の配偶体は、本来シユーの配偶子が融合して放子体を形成するが、 配偶子が単ため生殖によって胞子体を形成する無配生殖を行うことがあり、これもアポミクシスに含まれる。一大雑種の親品種の遺伝子型をアポミクシスで維持し、特性の均一な品種を大量に生産する技術などに応用されている。アポミクシスは大きく分けて複層性アポミクシスと原数性アポミクシスに分けられる。 前者は体細胞などから直接繁殖体を生じるために減数分裂を伴わないアポミクシス。後者は卵細胞など減数分裂によって生じた生殖細胞から単位的に発生するアポミクシスである。またアポミクシスの過程には様々な種類が存在し、細かく分けると以下のように分類される。また特殊な例として種子が胚珠などの姿勢細胞なしに 花粉のみで種子などの繁殖体を生産する、有性アポミクシスの例も知られている。この例は、2000年に、サハラ砂漠の新葉樹である糸杉の一種で、発見された。これに似たメカニズムは稀に他の動植物で起こっており、有性発生として知られている。アポミクシスによって生じた子孫は、親と遺伝的な違いがないクローンになるため、親の特徴が次世代に保存的に受け継がれ、 同種の別クローン由来の個体と、形態的、生殖的に隔離されることも多い。したがって、形態的に区別できるクローンを、個種として分類することもある。一つの属に、何百あるいは何千の個種が確認されることもある。その個種は、関連的に、属名種称名、アグと記載される。例えばブラックベリーの学名は、ルーベスフリュータコススアグと記載される。 無償的に繁殖することで、有性生殖の進化的な長所は失われるが、それを補うように、有性繁殖をすることもある。クラウセンは、ヘンリー・フォードが流れ作業を自動車の製造に取り入れるずっと前に、植物ではアポミクシスによって効果的に大量生産が行われていた、条件的アポミクシスは多様性を現じるどころか、変種を生じることすらある。と述べた。 ここで言う条件的アポミクシスとは、アポミクシス以外の有性生殖による繁殖も行っていることを意味する。実際の植物では、すべてのアポミクシスは条件的アポミクシスであるように思われる。言い換えれば、絶対的アポミクシスであるという判断は、不十分な観察による間違いである可能性がある。アポミクシスによって生じる植物は、 元の植物と遺伝子的に同一なクローンとなるため、農作物で利用される一大雑種の親品種を固定するときなどに利用される。例えば、ギニアグラスでは、有性生殖を行う系統がアフリカで発見されており、その系統を掛け合わせて、目的の特性を持った品種を作り出し、それ以降はアポミクシスによってその特徴を維持することで品種を固定している。またもと。 アポミクシスを行わない植物にアポミクシス性を導入することによって一大雑種の生産を容易にする試みがなされている。実際に小麦などではアポミクシスによって繁殖する系統が見出され育種に利用されているが稲などではアポミクシス性を持つ野生種が見つかっておらずアポミクシス性を持つ稲はまだ品種改良に利用されていない。ありがとうございます。